こんにちは。ちょっと動画が遅くなってしまってすみません。今回は香水マニアの僕がこだわって選んでいる香水アトマイザーを紹介してみたいと思います。主にアトマイザーを選ぶ際のコツやこだわり、おすすめの商品を紹介していきます。格安のものから高級なものまで幅広く紹介しているので、ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。まず僕がアトマイザーの沼にハマったきっかけは、香水が入ったアトマイザーをバッグの中でぶちまけてしまったからです。それからというもの、品質の高いアトマイザーを見つけるために調べたり、こんな感じでたくさん購入したりを繰り返してきました。いろいろ試していくうちに必須の条件やおすすめのブランドなど、諸々の基準がようやく定まってきたので、今回皆さんに共有できればと思っています。ではまず香水アトマイザーとは何かについてざっくり紹介してみます。香水におけるアトマイザーは、香水を小分けにして持ち運ぶために使われているものです。大きい香水瓶をそのまま持ち運ぶのは大変なので、小さな容器に移し替えてコンパクトに持ち運ぶことを目的として作られています。また香りによって3時間程度で消えてしまうものもあるので、1日持続させるには付け直しが必要です。アトマイザーを携帯しておくことで、外出先でも簡単に香水を付け直すことができます。今の時期だとウイルス対策にアルコールを詰めて使うのにも便利です。次は僕が考えるアトマイザー選びの重要ポイントを紹介します。僕が香水アトマイザーを選ぶ際に重視しているポイントは主に3つあって、まず1つ目は液漏れがないこと、2つ目はスプレーの品質が高いこと、3つ目は遮光ができる、できればの3点になります。ではなぜ重視するのかについて簡単に説明します。まず1つ目は液漏れがないことです。これは僕が一番重視しているポイントです。理由はシンプルで、カバンに入れていて書類にこぼれたり大事なものを汚してしまうと大変だからです。また香水をこぼしてしまうと自分だけではなくて周りにも香りが拡散してしまうので、液漏れだけは避けたいところです。2つ目はスプレーの質が高いことです。これは安い粗悪な商品を買ってみるとわかるのですが、質が高いものはスプレーの霧がまばらで水滴のように大きな粒で出てきたりします。そのおかげでせっかくのお気に入りの香水がきれいに香らなかったり、量の調節が難しくなってしまいます。日常生活でストレスを増やしてしまうことにもつながるので、スプレーは質が高いものを選びたいです。最後は遮光ができること、できればとなります。香水は直射日光に弱いという性質があるので、物理的に日光を遮断することで、香りの劣化スピードを抑えることができます。ですがそもそもアトマイザは容量が少ないので、劣化する前に中身を使い切ってしまうことがほとんどだと思うので、できればと付け加えておきます。使用頻度が少なかったり、暗所で保管するのが難しい方は遮光できるアトマイザーを選ぶことをお勧めします。最後に実際に使ってみて満足度が高かったものを選びましたので紹介していきます。まずは友達と香りを共有したり、たくさん小分けしたい方へおすすめの格安のアトマイザーから紹介します。それがこちらのポリプロピレンのアトマイザーになります。こんな感じではめ込み式のアトマイザーなので、基本的に再利用ができないのがデメリットですが、実際に3回程度であれば再充填は可能です。またミストも細かくて1回に出る量も少ないので、お試し用にはぴったりです。ちょっと試しにプッシュしてみます。こんな感じで結構細かい霧が出ます。10個セットでの販売ではありますが、1個あたり44円でスプレー式のアトマイザーが手に入ります。僕は繰り返し使えるこちらの金属製の錠後と、こんな感じで綺麗に収納できるスタンドと一緒に購入しています。こちらはすべて LPT ストアというサイトで購入しました。香水グッズが格安で購入できるお店で、ありそうでなかなかない香水グッズがたくさん販売されているので、見ていてとても楽しいサイトです。概要欄にリンクも貼っておくので、興味がある方はぜひ覗いてみてください。次は500円から2000円までの日常の持ち運びにおすすめのアトマイザーを紹介していきます。日常使いのまず一つ目は、皆さんご存知のこちらの無印良品のアトマイザーになります。まずこのアトマイザーのいい点は、こんな感じで、中身はガラス製で、外側はアルミ製の二重構造になっていて、遮光ができるところにあります。
価格は750円で、この価格帯では一番いいアトマイザーだと思っています。製造国は台湾ですが、作り込みの精度は高くて、格安のアトマイザーに比べると圧倒的に高品質なので、コスパ重視の方にお勧めできます。デメリットとしては、詰め替えの付属品がこちらのスポイトしかついていないので、通常のスプレーの根元が開かないタイプだと、こんな感じで力技で直接詰め替えるか、別途錠後を購入する必要があります。それ以外は言うことなしでとてもいいアトマイザーだと思います。無印良品のお店が近くにある方にぜひおすすめします。次に紹介するのは商品というより一つのおすすめのブランドとしてヤマダアトマイザーという日本のブランドを紹介します。ヤマダアトマイザーは香水砂漠と言われている日本でメイドインジャパンのアトマイザーを40年以上にわたり作り続けているすごいメーカーさんです。流通量も多くて知らないうちにドラッグストアや東急ハンズなどで購入したことがある方もいるかもしれません。デザインは普遍的なものが多いですが、日本製ならではの丁寧な作りや付属品からも香水を使う人への心配りが感じられる日本らしいブランドだなと思います。こんな感じで実際に開けてみると、アトマイザー本体の別にこちらの中身を判別するのに便利な目印シールと、こちらの組み立てて使う簡易式の錠後と、こちらの詰め替え用のノズルが高いものから安いものまで全て平等に付属しています。ちなみにこの詰め替え用のノズルは特許も取得していて、スプレーキャップを付け替えるだけで簡単に詰め替えができます。またスプレーキャップが外れないものもあるので、その場合はこちらの組み立て式の錠後を使うことで簡単に詰め替えることができるようになっています。ヤマダアトマイザーの商品はどれもおすすめですが、今回は特におすすめのものを2つ厳選して紹介してみます。ヤマダアトマイザーの商品は長年愛用していて、6年ほど前からブログや SNS を通してたびたび紹介していたのですが、なんと先日ヤマダアトマイザーさんの目に留まったらしく、商品をたくさん送っていただきました。本当にありがとうございます。ヤマダアトマイザーの商品はどれもおすすめですが、今回は特におすすめのものを2つ厳選して紹介してみます。まず1つ目はこちらのハンドメイドのグラスアトマイザーになります。この角張ったスタイリッシュなデザインと中のガラスの厚みのいびつさがハンドメイド感があってとても気に入っています。測ってみるとキャップとボトルの比率がちょうど1対1になっていて、整ったとても美しいデザインだなと思います。僕はこんな感じでブラザーの P タッチキューブというラベルライターを使って中に入っている香水がわかるようにして使っています。遮光ができないのがデメリットですが、スプレーの品質も安定していますし、高い確率で液漏れを防ぐことができます。空張りも豊富で、黒いキャップのものやすりガラス加工がされた女性的なデザインのものまでたくさんあります。もう一つおすすめしたいのが、こちらも僕が前からよく使っているこちらのメタルアトマイザーになります。構造はこんな感じで、先ほど紹介した無印良品と同じで、アルミ製のカバーにガラス製のボトルの二重構造になっていますが、こちらは作り込みの精度が極限まで高められています。これは実際に触ってみないとわからないとこですが、キャップもケースもスッとスムーズに閉まっていくのがとても気持ちがいいです。スプレーは先ほど紹介したハンドメイドのアトマイザーのものよりよりしっかりと押し込めるかっちりとした質感で、合成も高そうです。少々高くてもいいものが欲しい方はこちらを購入した方がより高い満足度が得られると思います。品質にこだわりたい方はぜひこちらをお勧めします。こちらもバリエーションがいくつかあって、僕がお気に入りの表面にヘアラインっぽい加工が施されているものや、つるっとしたものなど好みに合わせて選ぶことができます。最後に紹介するのは、僕が特別な香りを持ち歩くときにいつも使っている一番好きなアトマイザーのブランドであるトラバーロというブランドのアトマイザーを紹介します。トラバーロはイギリスのアトマイザーブランドで、
このクイック式の詰め替えを広めたアトマイザーブランドとして有名です。Amazon や楽天でもトラバーロタイプとして模倣品がたくさん販売されているくらいで、ブランドの知名度としてはおそらく世界で一番有名だと思います。今でこそクイックタイプのアトマイザーはたくさん販売されていますが、液漏れ対策が難しいようで、その多くは液漏れしてしまいます。トラバーロはこのリフィルの G2S という機構で特許を取得していて、簡単に詰め替えができて、なおかつ液漏れもしづらい構造になっています。こちらのトラバーロクラシックというタイプはこのブランドの代表的な商品になります。他のアトマイザーとの圧倒的な違いはスプレーした時の霧の細かさで、スプレーするともはや霧ではなく煙に近いくらいの細かい霧が噴射されるので、肌につけた時にビチャビチャになる感覚が少なく、不快感なく香水をまとうことができます。このクラシックというモデルはこんな感じで残量がわかる窓もついているので、詰め替えのタイミングも簡単に気がつくことができます。価格は2200円とアトマイザーにしては少々高額ですが、リフィルが3点ついたセットが販売されています。このセットを購入すると1種類1200円で利用できる計算になるので、3種類以上香水を使う方にはこちらがおすすめです。パッケージもこんな感じですごくおしゃれなので、プレゼントとしてもおすすめします。僕はリフィルのみをこちらのアズワンというメーカーの試験管スタンドにこんな感じで収納しています。デメリットとしては、スプレーキャップが外れないものは基本的に詰め替えることができません。またクラシックは底が丸くなっているので自立しづらいのが欠点ですが、次に紹介するアトマイザーはこの問題も解決してくれています。それがこちらの最後に紹介する僕が一番お気に入りのトラバーロミラノというアトマイザーになります。好きすぎてこのアトマイザーを立てるための専用スタンドを DIY したこともあるくらいです。あらかじめ言っておくと価格は6800円と香水のフルボトルが1本買えてしまうくらいの価格設定になっています。ですが僕はそれだけ出しても満足できる素晴らしいアトマイザーだと思っています。中のリフィルはこういう感じで、先ほど紹介したクラシックと同じものを使用しているので、簡単に詰め替えができるのと液漏れの心配もありません。もちろん同じものを使用しているので、こんな感じで共有して使うこともできます。先ほど紹介したクラシックとの大きな違いはパッと見で分かっていただけると思うのですが、圧倒的な高級感や存在感です。外装は金属製でずっしりとした重みがあって、サフィアのレザーのような片押しの PU レザーで覆われています。発色がとても良くて、僕はこちらのエルメスカラーのようなオレンジ色が一番気に入っています。もう一点ミラノのいい点は自立した時の安定感があることです。日常使いしているとアトマイザーをデスクの上に置くこともあって、その時に軽かったりそこの安定感がないとすぐにパタパタと倒れてしまうのでストレスになっていました。その点このトラバーロミラノは安定感があって倒れないので気軽にデスクに並べたりすることができます。デメリットとしてはメリットとしても紹介したのですが、このずっしり感が使う際感覚的に重たいと感じてしまう方もいるかもしれません。ちょっと測ってみると本体は 64g ほどありました。ですがこの重みが高級感にもつながっているのと、立てた時の安定感にもつながっているので、これはメリットともデメリットとも捉えられる点かなと思います。ミラノも先ほど紹介したクラシックと同様に、こういう感じのリフィルが3点ついたセットが販売されていて、単品に1000円加算するだけで購入できます。その分空張りは減ってしまいますが、好みのカラーがある場合にはこちらをお勧めします。今回は香水の持ち運びに便利なアトマイザーを紹介してみましたがいかがでしたでしょうか。僕はガジェットものが好きなのもあってちょっと説明がマニアックになってしまった気もしていますが、その分詳しく解説ができたのではないかなと思っています。ぜひ皆さんも持ち運びに便利な香水アトマイザーをこだわって選んでみてください。このチャンネルでは主に季節やブランド別でおすすめの香水を紹介しています。
興味がある方はぜひチャンネル登録や、この動画が良かったらグッドボタンもよろしくお願いいたします。今回紹介したアトマイザーが購入できるリンクは概要欄に貼っておりますので、気になった方はぜひチェックしてみてください。またブログや Twitter、Instagram もやっておりますので、よかったらこちらも登録よろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。